なんでかちょっとわかんないんだけどさ。あれ、さっきの温度計で測れば。たくさん食べて、パワーのある人たくさん食べて、お父さんもこれか。お父さんやっぱおじいちゃん。おじいち旦那さんありがとうございゃん。ます。もう少し巻き勢いよくしてもらうといいんだけど。